百鬼夜行、その宴に集う鬼たち、ついに鬼族の未来が決まる瞬間が訪れた。鬼王全員が集うこの場において、一体どのような面白い余興を見せてくれるのか。何があろうと美酒は用意しておかねば。来るぞ。鈴鹿山前代の主、鈴鹿御前。大江山の鬼王から酒をもらえるのは嬉しい。今はそんな気分だ。勝てば官軍、負ければ賊軍。我々を許してくれなくてもいい。責任から逃げるつもりなどない。だが教えてくれ、我が鈴鹿山には一体何が起きていたのか。おお、鈴鹿山か。面白いこ。鬼王たちが集ったこの場で、定めた運命を変えられなければ異変が訪れる。でもお前たちの運命、ここで見せよう。これは…
開国の侵略は実のところある陰謀の一部に過ぎなかった。5つの拠点をつなげるために開国を捨て駒にして雲外峡を都の結界の中に入れた。望めば空間中の得意点となった都と五芒星の陣をつなげた拠点を一気に崩壊させることができる。つまり雲外峡は終焉と最悪を導く導火線だ。陰謀を仕掛けたのはあのヤマタノオロチだ。奴は終焉の時の鍵である雲外峡を都の結界に仕込んできた。開国が大江山に侵入し戦いになった時、海の傭兵どもは興奮状態だったが士気を全く感じなかった。海鳴りは己の傭兵の精神を操り、戦うことしかできない人形軍隊を作り上げていたんだ。あの時気づいた。あの精神を操るようなやり方はどこかで見たことがあると。そして都での戦いで海鳴りの背中からヤマタノオロチの容器と印が現れた。頼光が言っていたように、都に訪れる新しい試練、そしておそらく鈴鹿山の異変も奴の計画の一つだったのだろう。奴の目的は我々の戦いだけではない。大蛇の霊樹をかけられた雲外峡を利用して荒川、七角山、黒曜山、大間の原、大江山をつなぐあいつの真の目的は終焉の時を発動させることだ。アヘンの分際でそこまでのことができると。鬼王たちの勢力範囲も巻き込まれるよう。どうやら破片の浄化が最優先のようだ。今回は私たちが先手を打つ。海の一族は海に生まれ、その魂はいずれ海に戻ってくる。海の最果てに行けばあんたを復活させる方法。海の最果て、あなたがやろうとしていることは禁忌とされています。まずは名乗るのが礼儀ではないのか。あなたがその場所へ行く理由は、セイメイさんがおっしゃった通り運河橋の破片の浄化ではなく、大竹丸を復活させるため。そうでしょう。私が何をしようと関係ないだろう。そんな怖い顔をしないでください。私も同じ場所を目指しているのです。あなた衛星の海がどこか知らないでしょ。海図なしであそこにたどり着くことはできません。今夜旅に出るあなたにお会いするために、私はここに参りました。理由はわからないが、どこかで会ったような気がする。もしかしてあなたも海の一族。朝からの縁がある、といったところでしょうか。
夜明けになったら鬼の領域へと向かう。だがなぜここまで胸騒ぎがするのだろう。あれはいずれこの生徒の最中に訪れる日。あれが俺たちの宿命なのか。どうしたんだ。なぜ明かりを灯さない。お気になさらず。出兵の時間だ。今参ります。騎兵部が鬼の領域で集めた情報を聞く限り、やはりあの連中が関わっていることが分かった。現世に属しない下道な遺族どもが我々の秩序を乱そうとするなど、この私が許さん。いつの日か地は翻る人間の旗で埋め尽くされるだろう。どのような宿命が待っていても、俺はその勝負から逃げなどしない。おにぎり、お前がどこまで鍛えられたか見せてもらおう。通り天における天部計画、この私が覆す。おい、会いに来たぞ。広政殿。ああ、久しぶりだな。お久しぶり、道綱お兄さん。神楽殿もいらっしゃったのですか。ああ、お前んとこのお茶なかなかうまいな。広政殿、いきなり人の書斎に乗り込んで一体。急用があるから来たんだよ。一緒に厳島に行かないか。それはお断りします。厳島は我が一族の領地ですが、あそこまでの海路は危険極まりなく、竜巻による海難も頻繁に発生しています。広政殿は危険を犯さない方が良いかと。だからお前を頼りに来たんだ。藤原一族のお前なら俺たちをあそこに連れてけると思って。実は都の未来がかかっているんだ。信仰の力を見つけて、この雲外鏡の破片を浄化しなければ大災厄が訪れることになる。広政殿、このことに関してだけはお力になれません。厳島は我々族人でも勝手に踏み入れられない禁じられた地です。ましてあなたたちを連れ込むなど到底不可能です。相変わらず断り方が下手ね。協力したい気持ちは山々ですが、申し訳ありません。今回だけは。事の重大さを理解しろ。こんな時にまで
一族の掟にこだわっている場合か。お引き取りください、広政殿。知人であるあなたに一つ忠告しておきましょう。厳島に近寄らないでください。さもなければ死にます。わかったよ。これ以上時間を無駄にできないしな。破片は自分で何とかする。またね、道綱お兄さん。はい、お気をつけてお帰りください。陰陽師を集めなさい。すぐ出航の準備を。今夜出る。おやじ、おかわり。そう簡単に引かないぞ、道綱。あいつ絶対に何かを隠している。俺がそう簡単に諦めると思うなよ。何を考えてるのかはっきりさせてもらおうじゃないか。広間さん、なんか騒ぎが起きてる。人が集まっているぞ。一体何を準備している。海だ。海に出るつもりだな。道綱様、この速度で進めば夜明けには厳島に到着するでしょう。ああ、ご苦労。広政殿、本当に申し訳ありません。我が一族の手から離すわけにはいかないのです。あれってもしかして。ああ、おそらくな。すまないな、道綱。都の未来のために俺はここで止まるわけにはいかないんだ。記憶に満ちた山だ。過去が映し出され、未来を照らす山。過去から逃げられたと思っていても、いつかまた同じことを繰り返す。その記憶がお前の一部だからだ。自分は変わったとでも思っているのか？いや、何一つ変わった。いつになってもお前は孤独なままだ。俺は孤独なんかじゃない。守るべき人がいるから。いつも俺のそばにいて、何があってもその手を離さないと誓った彼女が。なぜ人を守るような真似をするのか。俺がいる限り誰にも彼女を傷つけさせない。無駄なあがきはよせ。心の底に沈む記憶、救おうとした命、忘れようとした過去。何をしても無駄だ。全ては定められているからだ。君が守りたいと思う全て私が奪ってあげる。さあ、八雷さんまで私に会いに来てよ。
准备好启程了吗？另一面的秦明，这次要净化这云外境的碎片，恐怕要踏遍无人归来的试炼之境。对我而言，任何炼狱都如履平地，就算是你修炼归来的恶鬼道。就算是去到任何地方，我也一定会护你周全。请回吧，这个地方可不是你们能随便来的。如果不是白静之死，我是不会选择与你联手的。但你似乎和过去不一样了。如此有趣的一刻，我不应该准备一些礼仪吗？一切都如我所料，在那一刻到来之前，尽力挣扎吧，羔羊们。终焉之刻即将降临。